身体能力のことなら俺はどのリザードマンにも負けてない。ここからが本当の戦いだ。シャードバックショット。おや、やりがいのある相手がいるとでも？恐怖とともに凍結せよ。ネガティブボロが冷風に飲み込まれろ。俺たちの目標にまた一歩近づいたな。